どうして怪獣がいると思う？怪獣はどこから来るの？デカマラ大名人に捧げます。キスをしないと変身できないヒーローだから。ハイパーカイパーじゃない僕にはさゆり助けてー。金曜7時6チャンネル懐かしい。行け魔人ちゃん。こちら通報はもちろんリーダーの弱点はスピードアラート。お母様はじめまして、私幸子と申します。神に牙を向くのか。本当の名はナメクジマ。その名前は反复饮食。親不孝者怪獣ごっこ。来てない。